テレ朝動画。 YouTube チャンネル、ロガール YouTube チャンネルってのがあるんですけど、そちらの方で一応公開しているって形なんですが、まあ以前もね、ロガール YouTube チャンネルでこの番組自体を配信したことはあるんですけども、その時はまだ音声だけで、僕らがあのね、イラストのサムネイルが出た状態で音声流れるってパターンの多分 YouTube だったんで、こうやって画面に出るの本当にいつ以来っていうか、まあ初めてか、2人は初めてじゃないの、ね、多分ね、僕は ね、ロガールでだから、うん、小坂さんの番組ゲストで呼んでいただいたりとか、 あとはね、ミュージシャンの花江さんと、ね、そう、ね、番組レギュラーでやらせていただいたりしてましたけど、確かにこの2人でっていうのはね、そうそう、画面に出るなんてほぼないですからね、うん、本当久しぶりでなかなか珍しい。そうなんですよ。どうなの、まあ、最近、まあ、今ですか、うん、まあ相変わらずの感じですね。相変わらずの感じ、相変わらずの感じで、寝不足気味になりながら、あのいろんなコンテンツを消費している状態、うんうん、SVOD はじめ映画演劇いろんなものを見ていて、もうキリがない、うん、キリがない上に最近ですとあれです、あの本当はあんまりタッチしてこなかったゲーム、うん、ゲームは僕踏み込むともう本当他のが手につかなくなるからやめようと思ったんですけど、あまりにもね、なんかゼルダの伝説があってみんな言うもんだから手出しちゃった、やってみようかなと思って、で買いに行ったら、まあ、実機含めて売ってたんで買ってしまって、それまで始めちゃったもんだから、もうね今大変です。寝れないね。寝れない。ただゲームはやっぱり言うてもね、どっか止めなきゃいけない、止めつつ、なんかやっぱ本とか漫画とか、動画とかテレビとかやっぱ頑張って見るんですけど、でそこにさらに輪をかけて、あれなんですよ、この間あの日本将棋連盟の会長に羽生善治さんがなってたんです。はいはいはい、なりましたね。でもニュースにもなってたんですけど、はい、なんかあの免状、初段以上の免状っていうのを、いただく持ってる方が将棋連盟申請をすると、初段だと3万円だか3万3000円だかなんかお金がいるらしいんですけど、あれそういう感じなんだ。そう、そうすると、うん、そこに歴代の将棋連盟の会長の署名と、うん、あとね名人と竜王の署名かななんかが直筆で入るらしいんですよ。それ直筆で、今まではその僕は完全新聞とかで読んだだけなのあれなんで、今まではそれを、まあ、初段持ってるけど、あのまあ、3万円もかかるなら別にいいやっていう人が、今それを申し込むと羽生善治さんと藤井聡太さんの署名が並んでもらえるっていう稀有な今タイミングになったらしくて、ああそっか、突然殺到し始めたって記事は、申請がうんうんやっぱ見てほしいから見て、あそんなことあるんだと思って、じゃあちょっと頑張って初段目指してみようかなと思って、今あのアプリとかでも公式認定のがあるんで、それをこうやり始めてみたら、で先週ぐらいにスタートしたんで30球からスタートしたんですけど、ただね7球まで行ったんですよ。すげえじゃん。ただそこで停滞し始めて、やべえ停滞し始めて、こっから先流そうだなって今こう、そうでちょっと将棋の本とか買って勉強しようかなとか、おお、まあ、半年かかるか1年かかるか分かんないですけども、羽生さんが連盟の会長でいる間にね、まあ、藤井聡太さんは多分まだしばらくもう多分の感じが続くじゃないですか。だから連盟会長はなんか任期とかで変わっちゃうでしょうから、まあ、その間になんとかね、こう初段前にたどり着いてって思って、その将棋アプリまでやり始めちゃったから、もう本当に時間がない。平たく突っ込むけど仕事してんの？そうなんですよ。これが仕事してる、大丈夫？仕事してこれだからもう寝れないんですよ。ああなるほどね。本当なんかそういう良くないもの、良くないものっていうと語弊がありますけど。全然関係ないけど、さっきのその将棋で言うと急に思い出したけど、たまたま仕事の流れでこの間調べてたら、羽生さんってやっぱりすげえなと、藤井さんもすごいんだけど、羽生さんってすごいのは、何年だかの将棋年間、その将棋連盟の中の年間があって、その中のインタビューで、棋士が要するに AI に負ける日が来るのかっていうアンケートみたいなのがあった時に、それこそ加藤一二三さんだの何だのその歴々たる名将たちが、ないない絶対ない絶対ないさに、羽生さんだけが何年つって言い当てたんだよね。あーすげえ恐ろしいなと思って、その辺からねやっぱ成人は違うってことですよね。違うってことですね。さてさて、そうなんです、ね、今日ね、でまさにこういったね画面に映るってことで、いつもとはちょっと変えたいなということで、はい、ちょっとねゲストの方をお呼びしたいと思っていて、うん、ゲストの方じゃあ、ね、どなたいるんだっていうことを考えた時に、びっくりだよ本当に、僕もドーハを受けていただけるなんてというところで、もうまずちょっともう来ていただいちゃった方が早いかなと思うんで、そうですね、はい、で招きましょう。今日ちょっとゲストの方をお招きします、松岡秀明さんです。お邪魔します。
よろしくお願いします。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 近距離に松本さんがいる。やばい、いやすごいですね。やばいやばい。すみません、あのオープニングのこのグダグダ、まあ、この感じなんで、この感じですね。すごいです、ね、こんな感じです。カチカチカチッとしてないんで、ちょっと羽生さんの話も興味あって、すみません、拾っていただいて、色々知りたいことがたくさんありました。いやありがたいです、ね。はい、僕もちょっと今アニメにハマってるので、ちょっと共通項的なものも、ぜひそんな話もね。そうなんですよ。でよろしくお願いします。で、まあ、松岡さんと言いますと、あの、まあ、本当に、ね、そこまでロガールウォッチャーでものすごく全コンテンツ見てますって人はそこまでで全て思う人いないと思うんですけど、もし見てる方いらっしゃったら、あの今から5年ぐらい前ですかね、 4,5 年前にコロナになる前に、はい、一度あのゲストは山田博史という番組を急遽、それはロガールの宣伝、はい、ちょっとロガールスペシャルウィークやるんで、そのスペシャルウィークを宣伝しようという番組を、あのもう手弁当でスタッフでやりましょうかって言って、その時だけ言うと音声状態でやってたんですよ。でそれでとはいえ、なんかどなたかあのゲストとか呼べないかなって話をした時に、あの松岡さんが電話でよければって言うんで電話出演していただきまして、でその時いろいろとあのアドバイスいただいたりとか、いろいろ話を聞かせていただいて、すごく参考になりながら、なんかこういう節目の時に呼んでいただいて、そうですね、はい、でその時に僕本当ずっとやっぱ引っかかってたのが、で最後にじゃあ最後に僕とその時山田博士2人いたんですけど、はいはい、あの何かアドバイスありますかと、今後いろいろ3つぐらい挙げていただいて、で最後の1つが、あの今回ね、あの電話で出演でしたけど、次あの僕を今度はスタジオに呼ぶことっていうのをこう課題として与えられていて、なるほど、宿題をね、そう、その宿題を、宿題で、あ確かに、まあ、そのいろんなことを聞いてやっぱりお上手だなと思いながら、はい、とはいえそのあもちろんですって言ったままの約束をずっとこうあのね落ちたんで、それがやっとこう振りが回収できたっていうのも今日は僕はあのすごい嬉しいなと思ってます、ね、すごい、もちろんね昔から聞いてるしライブも行かせていただいたんでね、はい、いやいやいや、なんでちょっとまあ実際のプロフィール紹介というか、あの、はい、テレビっぽいですけども、ちょっとプロフィールを紹介させていただきますと、お願いします。1985年エピックソニーのオーディション2位に応募し優勝で、86年の11月に布袋さんと布袋寅泰さんとホッピーカミナさんのプロデュースの下で、ビジョンズ・オブ・ビーチ・ボーイズでデビューを、はい、でその後もいろんな、ここを走っちゃいます、いろんな曲が、はい、まさに精力的に行っているという状態で、まさに僕らで言うと、まあ、青春真っ只中、まあそういう感じですね。私の中の中の時代で、もう、うん、リシン、リシンズとか、はい、あのね、シェリーとナスとか、まあ、恋は焦らずがすごく、だから、CM ソングにもなってましたよね。そうですよね。そうですよね。だったんで、すごく聴いてた気もしていて、あと、はい、まあ、あとね、印象にあるのは、この、まさに僕らの、僕らというか、僕らそういう立ち位置って言っちゃいけないんですけど、NHK さんのね、ジャストポップアップの司会として見てました、はい、やってらっしゃったんで、やっぱもう司会としては最大の先駆者という感じなんですよでもね、当時のこと振り返って考えると、今思うと20歳の右も左もわからない若造をよく大抜擢でね、司会にあの採用していただいたなと思いますけどね。そういうのってですか、いきなり来るんですか、司会しませんか。そうでしたね、当時はね。あで、あのまだこう僕自身は一般的なお茶の間のブレイクっていうのはまだしてなかった状況でしたので、はいはいはい、そうなんだ、そのタイミング、なるほど、ラジオとかこうあの僕の出身の TVK っていうところで番組を出してもらったりとか、そういうのはしてたんですけど、あとはメインはどっちかっていうと、あの音楽雑誌で、はいはいはい、当時流行ってたこうパチパチとか GB とかそういった雑誌で、とってもこうなんていうんですかね、新しい波としてはすごくこう、うん、あの出させていただいてはいたんですけど、はいはいはい、そういう逆に言うと波を捉えて次世代のっていうところで採用していただいたんだと思うんですけ ど、 なるほど、ね、ですからあの本当に20歳の若造だったんですけど、あの当時はスタッフの方とかが本当に興味津々で僕にいろいろこう質問もしてくれて、であのたくさんミーティングっていうのも番組を始める前からさせてもいただいたんですけど、あの本当に僕のアイデアとかにちゃんと耳を傾けてくれて、で実際にこう番組として採用してくれて形にもしてくれてたので、はいはいはい、すごくそのあたりがあのなんていうんですかね、当時嬉しくも思いながら、自分としてはまあこんなに俯瞰して見てるわけではなく、なんかワクワクしながらと、あと半分はどっちかっていうと目線としては、
今のテレビあんま面白くないんだよねっていうような気分で、なるほどね、もっとこんなことしたらどうですかっていうようなことを、あの恐れも抱かずにぶつけてったと思うんですよ、はい、だからなんかもう当時その波としては、アメリカのその MTV だったり何なりっていうのを散々こう見てたので、音楽番組やるんだったらよかったらなんかあのアイキャッチを入れて、ジャストポップアップっていう番組をいろんなアーティストに言わせてくださいみたいな、はい、で番組の途中でジャストポップアップっていうのがなんかアニメーションとかで出たら面白いと思うんですよねとか、そういうのとかを散々言って、でそれが実際番組始まったら形になってたので、やったと思って、本当にこんな自分の意見が実際に形になるんだって思って、そう、アイキャッチ、そうか、じゃあもう番組の構成というかね、その佇まいからもうね、きっちり参加されてた感じだったのね。でも確かになんかいろんな方がね、あそこでこうジャスポップアップって言ってる印象ありますもん、はいはい、そうですよね、そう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 、なのでああいうのも当時ありそうでまだなかったので、確かに確かに、とにかくああいうのをとにかくやってくださいみたいなことで言ったりとか、なんか当時印象的なゲストの方とかっていらっしゃいました、はい、なんかそういう、ねものすごく覚えてるのが、あのたった一度きりの出来事なんですけど、はい、あの101スタジオっていう NHK で一番大きなスタジオがあって、そこでほとんど収録だったんですけど、そこの入り口の脇ぐらいのところに前室があって、まあ、結構大きな部屋だったので、そこにはスタッフの方もアーティストでも誰でも出入りしていいよ、自由にここでみんなで観覧してくださいねっていう部屋があったんですよ、はいはいはい、もちろんなんとなく収録の音も流れてきたりとかしながら、あのみんな時にはやってる音楽が気になったりとかすることはあったんですけど、たった一度だけその前室の会話が一斉にピタッと止まって、こういう感じで座ってた人も全員がなぜか腰がこう上がる感じ、立ち上がる感じの、はい、ってしまった事件があって、それが何かっていうとシナロ系で鮎川さんのスライドギターがイントロでキューンって入る、その音の瞬間だったんですよ。たった一度だけの出来事なんです、本当に、はいはい、で僕の中ではこれがロックかって思った瞬間なんですよ。なるほどね。もうなんか他のなんかね、収録で見てて素晴らしい音楽とか素敵な演奏、プレイっていうのはたくさん見たんですけど、なんかねそういう言葉じゃないところでこれがって思わされたのは本当に後にも先にもそのたった一度きりなんですよ。すごいな。で音で全員がってすごいじゃないですか。象徴的で忘れられないんですよね。すごいすごいな、なるほど。 でもねその後たまたま、あの見てた、これも NHK の、多分ね教育テレビの方だったと思うんですけど、ロックとは何ぞやっていう番組をやってて、そこに佐伯健三さんとか、萩原健太さんとか、いろんな方がこう、席に座られてて、みんなでけんけんがくがくロックとはってことを、語られてたんですけど、そこに鮎川さんもいたんですよ。でこれ僕にとっては興味津々な番組だったんですよ、はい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 、で皆さんがそれぞれにこのロックっていうのはこういう歴史があってとか、こうこうこうでっていうことをいろんなうんちくで語られてて、それぞれまあなんていうのかな、やっぱり本当にもっともってうなずくようなことをおっしゃってるんですけど、もう僕の関心事は鮎川さんが何を言うかでしかなかったんですよ。あの僕がこう全身が震えるような思いで感じさせられたロック、これがロックかって思わされたあの鮎川さんが何を語るか、ずいぶん待ってようやく鮎川さんのターンが来たんですよ。まあ何を言うかなと思って僕としては本当にワクワクしながら見てたんですけど、鮎川さんたった一言ロックはロックやけんって言ったんですよ。確かに、もう、いや本当にね、そのあのスタジオで感じたものと
この鮎川さんが一体化した瞬間っていうか僕の中でね、いやこれ本当にこの人だからなんだなって思ったし、いやなんか本当にロックっていうことがその簡単にね言葉で語れるものじゃない、なんか僕が感じたいのはこれだって思ったっていうか、なんかね本当に忘れられないこうつながりで、なんか鮎川さんってちゃんとこう語ろうとするとそのものすごくそのいわゆるレジェンド系というかそのルーツロック、うん、あとアメリカの、シカゴブルースだったりとか、うんうん、R&B とかあの辺もっていうとその以前戦前のブルースの流れから脈々とめちゃくちゃ詳しい、うん、もう博士みたいな人なんですけど、その博士みたいな人がスライドギター一発の説得力を持ってて、うん、あとロックはロックやけんって一言でバシッと決めちゃうっていうのが それがすごいですよね。かっこいい。言葉があるのにそれで済ましちゃうっていうのが、うんうん、でも本当にあのジャストポップアップ実は長くやってたようでたった1年だったんですよ。あ、そうなんですか。はい、深夜帯にずれちゃったんですけど、はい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 、そのタイミングで僕実は離れちゃいまして。なるほどね。で1年だったんですけど、あの時に経験したことは本当に大きいというか、そういう体験という意味では鮎川さんのが一番すごかったですし、他のことで言えばあの本当にいろんな方とお会いしましたけど、これも忘れられないことの一つが、あのチャゲアスでいらしたんだと思うんですけど、飛鳥さんとこうお話した時になんかね他の人とは全く違う何かを感じましたね。飛鳥さんっていう人はなんかどこか侍みたいなものを感じたっていうか、ね、いやあの本当に多分いろんな大先輩の方お会いしましたけど、他の人はある意味のこうアーティストとしての鎧をかぶって前に立つんですよ。なるほどね。ちゃんとその人として向き合って、うんうんうん、自分がどういう存在でどういう存在としてここで語りかけるか、うん、君と話すかっていう向き合い方をする方がほとんどなので、僕もまあその中でどうやってお話楽しいものを引き出せるかなみたいなことを考えながら向き合うんですけど、飛鳥さんっていう人だけはなんかね、まあ侍っていうとなんか逆にさっきの鎧みたいなものが浮かびそうですけど、うんうんうん、そういうものを一切省いて、うん、まあ侍っていうとこうやって刀を持ってるように見えますけど、うん、武器もある意味一切持ってないし、あー、なるほどね、たった一人のこう後輩でまだね世に名前も広がってないような僕自身と向き合っても、うん、そこに年齢差から何から全部を取っ払ったような状態で向き合ってくれてる感じなんですよ。そうなんです。素のまんまで話させてくれる状況を作ってくれるっていうか、何でも聞きたいことは聞きなさい、うん、僕が与えられるものは全部答えるからっていう感じだし、なんか不思議な感じでしたね。たずまい、まあ達人感とか ねそういうあれなんでしょうね。非常に達人っぽいよね。なんかたくさんの人と会ったからこそね、そのちょっとした違いが見えてくるみたいなね。うん、なるほどね。面白い体験でしたけどね。なるほど。じゃあ20代の中でめちゃめちゃ貴重な体験をやっぱりされたわけですよね。はい、でまあビジョンズ・オブ・ボイスとかはじめとして、あの、まあ、キスキスとか、はい、まあ、当時としては僕らだとやっぱ英語詞で歌われる方ってそんなにいらっしゃらなかった。あ、うん、あのメロコアとかね出てからとかその後は結構あのバイオリンの方とかいらっしゃるとどんどん英語詞増えてるんですけど、はい、当時本当英語詞で出される、しかも場合によってはアルバム曲じゃなくてそのシングルカットする曲で出してくれるのだったんで、はいはい、あれはどういう経緯というかなんかの感じだったんですか。まあデビュー曲のビジョンズ・オブ・ボイスからして実は英語詞だったんですけど、はい、デビュー曲本当はそれの B 面のPlease Burn Up Love Passion っていう曲が A 面のはずだったんですよ。なるほど。で僕が最後の最後までどうしても Visions of Boys じゃなきゃ嫌だって言って、あ、最後までうちのスタッフも絶対それは無理って言って、うん、もう完全に突っぱねられてたんですよね。だけど本当に締め切りのもうデッドエンドのところの最後の最後まで、うん、多分レコーディング、アルバムレコーディングしてる途中にそのタイムリミットがあったんですけど、はいはいはい、それの真夜中まで
最後の最後っていうところまで僕はまあ納得してなかったから、うんうんうん、スタッフとしては一応納得してそれをゴーしたいわけじゃないですか、はい、その意味ではなんか真夜中とかだったと思うんですけど最後の最後まであのどうしてもね、まあ、気持ちはわかるけど、うんうん、やっぱりあの日本だしここはであのレコード会社の意向から何から含めて、うんうん、気持ちはわかるけどこれでゴーさせてほしいってことで言われて、うんうん、いや僕もそこまで最後までダメって言われてたからダメなはずだと思ってたんだけど最後うちのスタッフがこう戻ってきてから、うん、ビジョンズ・オブ・ボーイズを A 面で行くことにしたからって言われて、要は逆に最後の最後はスタッフがその先のところで多分戦ってきてくれたと思うんですけど、はいはい、ネギ取ってくれて、ただそのなんでしょう、こう英語詞を、はい、まあ英語詞の曲を作って歌うっていうところの、はい、なんでしょうね、こう原体験というかそもそもそこに行こうというかなかなかやっぱね、そうですよね、そこは、まあ、すごいというか、当時もすごくよく聞かれたんですけど、そうですよね、きっと、あの僕としては本当に当時の言い方もこんな言い方をしてたんですけど、英語で作ることの方が普通だったんですよ、うんうん、僕の中では、うん、っていうのは別に僕バイリンガルでもなければ、うん、本当に中高で英語の授業の間に習った英語力しかないところなんですけど、でも授業をこうサボりながら実はよく辞書を片手にこう詩を書くための言葉探しとかいつもしてて、当初 A 面予定だったラップパッションっていう曲も自分で一応歌詞を書いたんですけど、うん、初めは実は英語で書いてたんですね、はいはいはい、英語詞でそれもなんだけど、それをやっぱり日本語詞でっていうところで、うん、あの書き直すことを余儀なくされ、それを自分で日本語詞に書き直して作ったんですけど、うん、その時も日本語詞の方が自分でどうにも書けないっていうことに気がついて、何を詞にどう書いていいかが分からないっていうか、要は日本語の歌詞を自分で憧れを持って触れてこなかったんですよね、自分がやりたいことなりたいものとして。なるほどなるほど。だからそこにあんまりこうどうしてどこに面白みがあって何がっていうことが理解できてなくて、まだで逆に言うとデビューからがその日本語詞を書くスタートだったんですけど、そこからは逆に自分でだんだん楽しみを見出してはいくんですけど、当時はあのその英語の詞っていうものに対してものすごくこう面白みと楽しみをこう見出しちゃってたから、つまり洋楽志向なわけだったわけではなくて、本当にもう松本さんにとっては自然なことだったね、うん、そっち側の方が選択肢として、ちょっとなんか偉そうな言い方ですけど、なんか自分の中では本当にそんな気分っていうかね、うん、そうか、なるほどね。ただでも自分がそうやってイギリスの音楽が好きで、ある意味その発音もイギリス発音が好きだったんですよ、クイーンズイングリッシュ、はいはいはい、でそういうものにもちょっと憧れを持ってたから、うん、あのよく英語の歌をそれ以降でも出される方がたくさんいらっしゃったと思うんですけど、アーティストでも、うんうん、大概はみんな R&B とかから影響を受けてる、あすごくアメリカ英語のある意味、うん、そっちこそが、うん、ある意味日本人にとっても英語らしい発音と英語っぽいんですよ、うんうんうん、でクイーンズイングリッシュって間違うとなんかこうまだ英語を覚えたての人がちょっと硬い感じで英語を喋ってるような感じにも聞こえなくもないとか、すごくシンプルにしっかりした英語の発音の仕方だったりしちゃうところもあって、いや僕はこっち寄りの英語が好きでって歌いたいんだけどみたいなとこあるんですけど、もっとやっぱり R が強調されてたりすることにこうすごく英語っぽさを感じたりすると思うんで、はい、なるほどね、なるほどね。その何でしょう、原体験というかさ、UK ロック、UK ロックなのかな、はいはい、とかだとどのあたりのアーティストさんとか、大元ですごいハマったのはもうデュラン・デュランが一番もう自分の中で神様みたいに崇めてるバンドなんですけど、はいはい、でも意外とそことはちょっと違いそうなイネクセスっていうオーストラリアのロックバンドも大好きだったりとか、
あともちろん80年代のバンドは割とみんな好きでしたね、うん、こうマイケル・ジャクソンもすごいハマったし、うん、プリンスも好きだし、うんうん、そうですね、当時っていう意味では、まあ、デュラン・デュランからルーツを遡っていく形で好きになっていったものは、あのシックであったりとか、はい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 、あとはロキシー・ミュージックであったり、ね、はい、デビッド・ボーイであったり、うん、そういう風にして辿って好きになってたバンドはまたたくさんあるんですけどね。なるほど。そうか、あの時代しかもね、あの日本でも、うん、まあ、洋楽自体もやっぱ、まあ、今とはまた違う形で流行ってたというか、そう、ね、流行ってたし、まあ、テレビ番組なんかもね、そのそことベストヒット優勢があったりとか、いろいろこう、はい、うんうん、吸収するものがいっぱいあったから、結構周りでも聴いてる人もいっぱいいたなって印象あったし、はい、あとね、その洋楽向こうのアーティストなんですけど、もうあえても日本市場を狙ってくる方とかもいらっしゃったじゃないですか、そういう方とかもいたりしたなっていうのはすごくあって、はいはい、だからなんかまあね、その後一回割とちょっと方角に押されちゃったけど、また今ね、うん、もう今はもうミクスチャー含めていろいろこう、もう用法問わずの時代になってくるなって感じもするんで、そうか、やっぱり松岡さんデビューされた頃とかってレーベルってでかかったじゃないですか、うんうん、もうどこのレーベルからアーティストがデビューするかで割とカラーだったりその先の方向性とかもやっぱり A からデビューするのと B からデビューするのでちょっとガラッと変わってくるというか、それでいうと、まあ、まさしくそのエピックソニー、エピックというものすごくさまざまなアーティストの方々を創出、ね、輩出したレーベルのご出身なわけですけど、あのエピックっていう環境っていうのは、その松岡さんにとってやっぱりいろいろ刺激的な環境だったってことになるんですかね。ものすごいですね、多分あのジャストポップアップと同じかそれ以上に刺激的だった場所なんですけど、まあ、先輩たちもそうそうたるメンバーで、佐野元春さんがいて、抑え周期さんがいて、ラッツ&スターさんがいて、渡辺美里ちゃんがいて、コッヒーがいて、岡村康之くんがいて、バービーがいて、すげえよな、モッツがいて、うん、TM がいて、確かに、はい、もう本当になんていうか、あのもしかしたら本当に今もこうエピックブーム再来みたいなことも起きてるみたいですけど、巷では、あの本当に日本で奇跡的になんか夢を叶えてたレーベルがあそこにあの時代あったっていう感じがしていて、なんかやりたいこと面白いことをやりたいようにやってた、本当に今思えばですよ、あの当時はやりたいこと全然やれねえよって思ってたんですよ、思ってたのに今振り返ればもう一番それを日本で思い切りやれてた環境のあった場所だったと思うんですけど、なんかそのあたりはまさにそれこそ当時体現なさってたエピックソニーのね、レーベルでいうと多分レーベルメイトの方とかだと当時まあ交流のあった方とかっていらっしゃったりするんですか。ちなみにね、ついこの間あの久保瑠璃子ちゃんと対談したんですよ、ちょっととある雑誌で、それも周りの方に聞いたら、え、久保瑠璃子ちゃんと松坊ってつながってたのってよく言われて、でそうなんですよね、割と当時から仲良く、後輩なんですけど、はいはいはい、あの僕はルリルリって呼んでるんですけど、ルリルリが割と兄貴のように慕ってくれてたので、妹分みたいな気分でいたりとか、あとは逆にデビューは後なんですけど、僕が逆にお姉ちゃんみたいな気分で慕ってたのが、ゆさみもりちゃん、あそうみもりちゃんも仲良くしてもらってましたね。ゆさみもりさんか、そう、あとは何といってもあの岡村康之くんとはね、はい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 、当時本当に自分の中で勝手に親友だと思ってたんですけど、うん、まあよくつるんで遊んでましたね。あーうわー、すごい、その2人がつるんでるって、はい、絵面的にももう派手でまず憧れるよ ね、 ね、確かに本当に、うん、いつも朝まで一緒に遊んでましたね。それじゃあもう青山とか六本木とか渋谷とかそういうところで飲むんですか、はいはい、そういうところで。そうですね。でも当時はあの今はまたね再ブレイクしてる岡村君っていうのは、あのある種こういろんな方とフレンドリーに接してるので、そんな思われ方しないみたいですけど、当時はラジオとかメディアに出ても
一言も喋んないとかいう、なんか、わかります、なんかそういう感じですね、放送事故みたいなことがこの間あってみたいなことが噂としてもう毎日飛び交うような、確かに確かに、なんていうんですかね、あっちこっちで、ニュースを生み出す男だったんですよ。なんかその印象あります、なんか確かに、なんですけど、当時から僕は実はって首をかしげるぐらい、普段僕が岡村くんっていうのはそういう人じゃなくて、 ある意味今皆さんが知ってるようなフレンドリーな岡村くんっていうか、あのなんなら僕より世の中のことに対して超常識人、僕なんかよりよっぽどかで、よくなんか逆に電話とかをしてて、まだ当時は携帯とかもなかったと思うんですけど、朝方とかよく電話かかってくるんですよ2時3時4時みたいな時間全然かかってきて、でそっからこう世の中の人には当時嘘でしょってよく言われたんですけど、僕のあの心配が始まって、松坊はさもうちょっとこうした方がいいよみたいな、世の中の周りのスタッフとかはみんな岡村くんにそういうことを言いたいことが100も200もあってっていう時期だったんですよだけど岡村くんもいつも僕に説教で、はい、っていうか心配してくれてましたかね。今思えばあのやっぱり兄貴みたいな2つ上なんですけ ど、ね、僕は勝手に友達気分でいましたけど、すごいいろいろ心配してくれてましたね。やっぱこうやって伺ってると、何でしょうね、そのどのぐらい周りにその味方になってくれたり刺激になってくれるスタッフがいるか、出会えるか、であとそれこそね、そのレーベルメイトっていう関係性って、やっぱ僕すごく世代的に聞いててめちゃくちゃ好きなんで、やっぱりなんかこうライバルだったり、なんかこう一緒に飲みに行ったりみたいなことができる関係性の、そのある種仲間みたいな、アーティスト同士で共鳴する仲間みたいな、そういう方々とやっぱりどれだけ出会えるかっていうのはものすごく貴重で大きなことなんだなそうですね、もう本当にね、ライバルみたいな感覚で言えば、朝方まで遊んで最後こう西麻布あたりのバーとかでみんな集まってきたりするんですけど、そこでこう散々ねくだらない話してバカ騒ぎして、でもうみんな本当になんていうのかな、そのテーブルに全員が沈んでいくようにしてお開きになっていくんですけど、でその状態でみんな帰っていくわけですから、もちろんこうフランフランになって家にたどり着いて、で家でベッドにこう倒れ込むわけですよね、でそのままこう深い眠りにつこうっていう状況なんですけど、その時にふと頭をよぎるのは何かっていうと、絶対あいつも同じ状態だよなと思って、でも今から曲作ったらちょっとあいつより先に行けんじゃないのって思ったりするんですよ。すごいな、それそういうところまで刺激は及んでましたね。あ、今鳥肌立った。すごいですねそうなんだ、本当にだからそういう意味でも楽しい仲間だったし、でそんなにこう自分でもリスペクトもしてるんですよね、相手に対してすごい音楽作ってるっていうのは分かってるし、自分とはジャンルとか形が違ってもすごい才能っていうのを感じながらだったので、でよく岡村君とこうどっかクラブにでも遊びに行こうかとかってなりながら、タクシー拾って2人で乗りながら、岡村君はよくちっちゃなギターを持ってて、それをずっと持ち歩いてやってたんですけど、そうやってポロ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 なんか音楽弾きながら、突然こう僕の曲とかをチャランと弾いてくれて、俺さ松坊のこの曲めちゃめちゃ天才が作った曲だと思ってんだよねみたいな、俺お前のこと天才だと思ってるよとかってふと言ってきたりして、いつもなんか憎まれ口みたいなのしか言ってこないのに本当にたまにそういうことを言ってきたりして、こっちがタクシーの中で泣きそうになるようなそういうこと言うから、あの彼はやっぱ好かれるんですよ、ね、僕らアーティストってこうありたいなって思うっていうか、僕らは逆にちゃんとした政治論とか、なんか何でもいいんですけど、物理学の何か話でも心理学の話でも
その分野としてのちゃんとした話はできないんですよね、きっと。確かに。だけど表現者としてこの時代の空気感を感じ取るみたいなことが、うん、僕らの得意技なんですよ、もしかしたら。なるほどね。やらなきゃいけないことっていうか、分かるものをアーティストが提示しなきゃいけないわけじゃなくていいと思うんですよね。もっとちょっとなんていうのかな、不器用でいてもいい気がするっていうか、うん、アーティストは、うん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 、だから、うん、今ってその共感を求める時代にどんどんなってると思うんだけど、はい、僕が恐れないでやってほしいことは、うん、この後の世代のアーティストの人たちにもなんか理解されなくてよくないって思うんですよ、うん、なるほどね、その代わり、うん、興味を持たせることはすごくあってほしいとは思うんですよね、はいはい、だからそのなんていうかな、理解できないからこそ興味が湧くみたいなのってすごい素敵なことのような気がしてて、特にアーティストっていう世界の中ではね、はい、ワクワクしないと始まんないんですよね。まあまあ、ね、そうですよね、はい、なんかどんだけこう説教じみたこと言ってもワクワクしないものにみんな向かっていけないので、だから僕が今日話したことの中でちょっと考えさせちゃうみたいに思わせちゃってるなら僕の大失敗でそうじゃなくて、なんか大事なことは本当にこうこんな話はなんとなく話すならこんなことなんだけど、でももっと大事なことは今ワクワクできてるかとか楽しいか、そういう直感ですよね。アーティストの方々だけじゃなくて、僕は音楽制作とか映画制作のそのいわゆるスタッフって言われる方々の話を伺うんですけど、最近ね思ったのは、あるそのプロデューサーに言われてハッとしたんだけど、スタッフをスタッフって呼んじゃう時点でそもそも日本映画ダメなんだよと、スタッフもアーティストなんだよ、うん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 、ああなるほどね、それは確かにそうだと、うん、それもそうだし、でそのなんだろう、すごくいろんなものを内包されてて、長い間現役でいらっしゃるそのスタッフと呼ばれるいろんなプロフェッショナルの方々っていろんな知識を持っていて、めちゃめちゃロジカルですごい楽しい話してくれるんですけど、大体何人かお会いしてるとやっぱり最後は全部ひっくり返しちゃうで悪いけど、物作るってやんちゃじゃなきゃって言うんですよ、うん、やっぱり楽しいなんですよ ね、 確かにね、結局最後は楽しくないと、これだけの知識を持ってても、うん、これだけの経験を持っててもこれだけの技術を持っててもダメなんだよ、楽しめるかどうかだから、うん、そこが一番っていうのを結構な数の方がおっしゃるので、うんうんうん、そこはねちょっとちょうどここ半年ぐらい気づかされてるところなんですよね、うん、いやちょっといろいろ紹介して、ねねね、気づいたらこんなこんな時間に、いやいや全然全然、はい、いや本当熱く語って、いやもうなんかやっぱり、ね、なんかちょっといただいたものが多いですね、ね、そうですよね、ちょっといろいろと僕らも考えなきゃいけないなと思いつつね、この間の宿題じゃないですけど、また呼びたくなりましたか、ね、より宿題増えちゃった感じで ねそうなんですよ、まあ、ちょっとお時間のもあれなんで、はい、ちょっと最後に最近の活動というか告知含めたどんなことをなさってるのかみたいなだけいただければと、お知らせで構いません。今日はちょっとね、懐かしい80年代90年代のなんか音楽の話なんかも少しさせていただきましたけど、はい、実は僕が若い頃に憧れ続けてたアーティストの原田真二さんという方に今度ちょっとコラボイベントをさせていただくことになりまして、7月29日なんです、この今出てます、はい、まあ、出てというイベントがあったりとか、あと自分のライブとしては7月にもライブやるんですけど、8月からはですね透明版ツアーをほぼ毎月ぐらいのペースで動くと思うので、すごいですね、はい、すごいエネルギッシュな、はい、これはじゃあ今まさにちょっと中身を考えていらっしゃる感じ、そうですね、ですか、交渉中、はいはい、楽しみだ、ね、ですね、ちょっと僕らもネット他にお伺いすることができればなと、ね、一緒にここ並んでこうやって見てるのも、ね、ぜひぜひステージからあいつらいるなってなっちゃうから、ね、ですかね、ありがとうございます、なんかそうですね、ちょっと、ね、やっぱり今日のお話を伺うと、そうこれからのその松岡さんのライブだったり、そのもしかしたらその後聞けるかもしれない新しい作品楽しみになりますよね、うん、みんなに理解される音楽よりハテナマークが出る音楽をやってみたいです、それですね、もしかすると僕やりたいのはこれで楽しませるなんですよね、あそれをなんかこうやり続けたいなとすごく思いますかね、うん、それがロックだと思いたいっていうか、うん、確かにまさに
鮎倉さんからこう受け継いだロックの魂を、ね、うん、こんなひよっこですけど、どこかで、ね、持っていたいという気がしますね。じゃあ、それは僕らも負けずに、ね、そうですね、頑張っていければと思ってます、うん、クエスチョンいっぱい投げられるようにしないと ね、確かに確かに、うん、いや、本当今日はな長い時間とんでもないです。ありがとうございます、はい、ありがとうございました。またぜひお越しいただければと思います。ぜひぜひぜひ、はい、はい、ぜひいろんな形でお願いします。今日のゲストの松岡秀明さんでした。はい、ありがとうございました。またね